ユニフォームを着て登場、そして東京オリンピックを目指す。福田さん、その三笘がこの J リーグではなくてこのアルゼンチン相手に通用するかというところ一つ見ものですね。いや、もうその通りだと思いますね。まあ、通用するかというかどのぐらいやってくれるのか、はい、その期待感はやっぱ大きいですよね。そうですね。さあドリブル、右サイドでボールを展開してくる10番の三好浩司。さあ、いいですね、10番の三好から、うん、クロスが入る、スコバル、クロスが入ってきた、飛び込んできましたがコーナーキックに変わります。さあ日本、バルガン・マルティン10番と7番のバレンスエラが並ぶという形になります。4-2-3-1というそのシステムを取っているアルゼンチンです。アルゼンチンも3日前に来日をして徹底した感染症対策の中、さあアルゼンチン中には2人の選手が待っている。さあここは中に突破してくる、まだドリブル持っている。さあ中に入ってくる、おそれだった、クリアする日本。危ない場面を迎えました。かなりハンドだってアピールしてますね。そうですね。どうやってアルゼンチンのこのブロックを崩していくかという日本です。左サイドでボールを展開していく。さあ旗手、いいボール入りました、いいボール入って旗手が行く、うん、旗手、さあどうだ、おお、クロス、こぼれている、旗手がグラウンダーのクロス、選手から横パスが入って旗選手は出して動く、ワンツーでもディフェンスマークつきづらいですし、はい、まあ、ちょっと今自分たちでいい感じ、いい感触をつかめたのかなというふうに思いますね。はい、佐藤さん、はい、日本ベンチもあのプレーの時には手を叩いて、横内監督喜んでましたね。ああそうですか、今日は横内監督が指揮を取るという若き日本代表ですが、さあ佐藤ます、後ろから入ってきた、ーバーに当たる、2回目。逆に今のはアルゼンチンの選手押し上げてきましたね。そしてディフェンスラインも一気に押し上げてきました。3日前に来日をして、さあここは10番のバルガス・マルティン、バルガス・マルティンが1対1の勝負を仕掛けてくる、板倉対応してる、ガイチのヘディング、うわ決まってしまったが、9番のガイチのヘディング、先制ゴールはアルゼンチン。やっぱりね、中途半端な対応したんじゃやっぱり簡単にね、そこをね、切り抜かれられてしまってピンチになってしまいますからね、はい、アルゼンチンガイチからファールなし、日本ボール。さあ日本ドリブルで仕掛ける、ファールがありました、日本フリーキックのチャンスを迎えます。仕掛けていきました。さあチャンスを迎えた日本、久保建英、ここはバーの上を越えていきました、うん、そうですね、つなごうっていう気持ちが強すぎると足元になっちゃうんですね、はい、なるほど。まあ、2列目 の、ね、三笘選手、久保選手、三好選手というのは裏に走る、右足のシュート、田川の右足のシュートでした、まあ、上手い選手が多いから、はい、渡してあげたいという気持ちになるんですね。そうですね、はい、まあ、だからそこと今アルゼンチンのやりたい守備っていうのが三笘は十分スペースがあるというふうに思ってるんで、ね、はい、で久保選手、受ける久保選手 も受けれると、うん、まあ、だからやっぱあそこでこう一番怖いプレーになりますよね、はいはい、いいですね、縦、はい、さあ右サイドチャンスを作る日本、三好のシュートだ、わずかに外れました、まあ、この時間帯2ついいのありましたけど、さあ同点ゴールなるかどうか、日本速いボールを蹴ってきた、ゴールキーパーのレレスマ、もう一度コーナーキックに変わります。なかなか活動ができない中、第一歩をまず踏み出したという今日の一戦、中2日でもう一度アルゼンチンと北九州で戦います。いい、ね、6月、いい、7月と戦って、さあ久保建英さん中に入っている、こぼれている、チャンスを迎えた日本、田川クリアしたアルゼンチン、もう一度ここに三好、菅原絡んでくるクロスボールから最後にシュートを打てない、もう一度作り直す日本、チャンスを迎えている、左サイド相馬、さあ日本チャンスを迎えています。今いい突破でしたよね、相馬選手ね、相馬単価一人ですから、はい、やっぱ攻めに厚みは出ますもんね、はい、まあ、そこまではまだなかなかいけてないんですけども、まあ、とにかく今 1-0 を以上をキープしながらこう、はい、日本の出方に対応するっていう感じですかね、はい、右サイド、さあ三好から中へのボール、逆サイドチャンスだ、日本チャンスを迎えましたが相馬、左からのコーナーキック、右足で蹴ってきて、おお、コースが変わってチャンスを迎えた日本、いいボールでしたね、
まあ、ブラジルには南米予選では敗れたんですが、ただそのトップで通過したのはアルゼンチンです。決まった後にブラジルと対戦したんですよね、佐藤さん、そのアルゼンチンですが、はい、ここはチャンスを迎える日本です。14番の相馬、相馬の後ろを古賀が走っている。相馬一旦下げて、さあ渡辺光太、中にボールを送ってくる。ここはトラップでシュート打った、右足のシュート、久保建英追いつけるかどうかという日本。中山、左サイド、相馬を使う。さあ相馬一旦切り返して、次に渡せたらよかった。そうですね、相馬、中にボール入れる、チャンスを迎える。メシノのシュートだ。いやー、今も反転した久保のところが空いてたかもしれない、はい、そうですね、自分たちの立ち位置が今分かるってことなので、オリンピックでもね、その立ち位置、非常に強い相手、アルゼンチンが今日相手でした。さあ最後に相馬がクロスを上げる、逆サイド折り返す、シュート打てるか、後ろからシュート、ここは日本のファールを取りました。惜しかったですね。ショートバウンドで折り返す。